はい、皆さんこんにちは。衝撃感見どころ感じろうです。今回は TikTok チェンソーマン見ていきます。一緒に見ていきましょう。牧間さん、もう一回抱きてえな。はぁねえ、勢いがパネー。ね、コメント、この歌い方で高得点出しに行こう。ねえ、逆に難しいぞこれ。いやー、めっちゃかわいい。コメント、メイドパワコかわいすぎる。メイドいいね。1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ね、タバコ吸いながらってのもまたいいよね。イケメン。コメント、あきくんの腹筋ごっつかっこええ。ね、ザ・筋肉って感じでね、ボコボコしてて好き。はい、ということで今回紹介していった S 様はですね、最初がかけないくんさん、次がきなこじじいさん、ふためさん、C さん、最後はハリューさんでした。はい、ということで今回も素晴らしい TikTok ばかりでした。ぜひですね、チャンネル登録やいいねやコメントお待ちしております。それじゃあまた見てください。バイバイ。